悲しみの向こう、片柳宏。4月19日。痛みでつながる。体のどこかが痛むときには、その痛みはいつか誰かが味わったのと同じ痛みだということを思い出しましょう。痛いのは私だけではない。この痛みは自分が人間であることの証なのだと思えば、痛みでさえ一つの恵みに変わるでしょう。